暑い時にそれこそこうグビッといけるようなありますよ。まずはもうめちゃくちゃ簡単なので言うと、お水にティーバッグを突っ込んでおくだけという、冷蔵庫だったら一晩置いといてもらえると朝にはもう飲める状態です。へ、はい、その時の気持ちでいろんな香りで楽しめたりするの でこれを炭酸でやるっていう。炭酸で、はい、出すんですか？出るんですよ。へ、ちょっと一口ぐらい減らしてティーバッグを入れてギューって蓋をして寝かしておく、うん、シュワシュワだけど紅茶の味がするんですよ、うん、ダージリンとかセイロンティーとか、うん、すっきりしたものでやっていただいたら甘みをつけてないのでお食事とも結構相性がよくって、ぜひぜひ、はい、これも簡単なんですけど、ローズヒップとかハイビスカスとかこちらでシロップを作ります。香料あるという言い方をしたりもするんですけど、要は濃い状態のものにお砂糖を 50g 以上しっかり甘みをつけていただいたら、うん、もうそれがそのままシロップになるので、炭酸で割ったり、いちごを入れてるんですか？そうなんですよ。いちごを、半分にカットして、でこのピックに刺して見た目も可愛くなりますし、うん、あとは私は結構ロックが好きです。へ、氷入れるってことですか？で、はい、大きい氷をちょっとこう溶かしながら、うん、おしゃれですね。そうなんです。意外と美味しいです。アールグレイとかのティーバッグも結構ね、どこでも手に入るかなと思うので、ね、うん、柑橘合わせで、うん、下のところの茶色いところが紅茶になるんですけど、これは水出しでやってるのでお水をちょっと少なくして濃い紅茶にお砂糖をたっぷり入れて紅茶のシロップを作って、ミルクはもうミルクだけだったらただの牛乳っていう感じになっちゃうので、先にバニラエッセンスをちょっと垂らしたりバニラ風味のミルクにしておくんですよ、うんうん、紅茶のシロップを作って氷を入れてゆっくりとバニラ風味のミルクを注ぐっていう感じですね、うん、でこれアールグレイの柑橘の香りに合うものであればフレッシュな果物を添えてもらうと柑橘でまとまってくれるので、オレンジでも美味しかったです。いろいろアレンジできるもんなんですね。そうですね、うん。